おはようございます。今日日曜日。釣り行く気ではいたけど、日本海側の雪がすごいですよね。これちょっとスタッドレスに交換しとかないとそろそろまずいかなと思って、今日はタイヤ交換からやっていこうと思います。これ今思いつきで、これこの間買ったの注文1ヶ月ぐらい前だった気がするけど、自由雲台だとこう水平もパンもチルトも全部動いちゃうから、これだったらまあ地面が斜めだと斜めになっちゃうけど、これ足がこのフリーっていうか、いいところでカチカチ止まるようにはなってないから、開くか閉じるかだから、